で、あまりにも子供の頃釣りすぎて、勝った気になっちゃってたのね。長崎の釣り少年の世界ではもう釣り界のヒクソン・グレッシーと呼ばれてましたから、釣り400戦無敗。いやいや、何笑ってるんですか。急ぎましょうよ。急ぎましょうね。何をしに来たのか。何をしに来たのかっていうと、はい、っていうかこのなんかさ、もう餌の付け方がすごい素人っぽいんだけど、なんか竿とか膝の上に置いちゃってさ、もうなんか蓋飛んでっちゃったしさ、今。いやこれさ、アラさん、はい、餌取れそうだよ。いや。そこあれじゃないですか、そっとやるやつじゃないですか。釣っちゃうよ今日は。はい、お願いします。釣っちゃうよ。どの辺かな。じゃあ行きますよ。はいはい、お願いします。後ろ気をつけてください。後ろ気をつけてくださいね。はい、行きますよ。ほっ、遠くないかあれ。あ、結構いい感じの今、あ、鳥も来ましたね。はい、っていうかね、浮きが全く見えないんですけど、もう完全に見失ってるんですけど、僕。まあ、餌はついてますね、まだね。いるのかな、そもそも。というか、やっぱ魚釣りの基本は、魚がいるところに釣り糸を垂らすのが基本なんじゃないですか。情報はもう、まあ、あったんですけどね。入れてすぐ魚が釣れるような人生を歩んでいきたい。こういうもんなのかね。釣りっていうのはこういうもんなのかね。もう見えちゃってるけどね、そこね。当たり一つ来てないんだけど。釣り界のヒクソン・グレッシーとかって流したから。いやあれですね、やっぱりさん、はい、釣りって釣れないとつまんないですね。前回は釣れないのも釣りだみたいな、なんか知ったふうなこと言ってましたけどね。全く何の感触もないですね。ただ気持ちよく糸を巻いてるだけですね、これ。だこれも含めてのあれじゃないですか、やっぱ休日っていう。これも含めての休日、はい、そしてこれも含めての釣りなんですね。釣りっていうのは釣れなくても釣りなんですね。もうだってさ、だってどうせ食わないんだったらもういいかなみたいな。いつか食ってくればいいかな。もしくはなんか この絵を一旦こう先生に見てもらうとか。こういうポイントでこうなんですけど、ポイントでこんななってるやつでしょ。怒られそうっすね。あー、来ねえな。来た。イエーイ。あ、マジ？磯目でやった方が釣れます。磯目じゃなきゃ食べてくんないの。磯目じゃなきゃ釣れないということで、私じゃあ頑張って。やだな。いや、十何年ぶりで、いや20年ぶりか。子供の頃にね、スクワームって映画があったんです。あれ見て以来もう磯目ダメだよ。いつか体の中に入ってくんじゃないかと思って。もう見て。やだな。こういうグッズもありますか。これ安心だね。これ言ってよ。すいません。もうこうだよね。それでもう一個胴体に刺すんでしょ。こうやってで、こうやってやるんだね、胴体にね。あ、ほんとだ、すげえ食うわ。そうなんですよ。あ、最後ですか。もう釣れた。ほらほらほら、うまっ。ほら、おお。
入れて3時間もうあんまりにも簡単に釣れたけどつまんないもう今度はおはい2匹目ゲット2匹目もうなんかさもう帰ってもいいよ原さん、はい、やっぱ釣りはさ釣りはさ釣れてこそ釣りだよねいや釣れたな今日は入れ食いだったね釣りの醍醐味ってやっぱりあの釣り上げることじゃなくてやっぱあの引きかなこう針が引っかかった瞬間もそう勝負決まってるわけでしょそうですねその、はい、引っかかるか引っかかんないかのその刹那、はい、だからもう釣った時ってのはあの正直なんかもうむしろその悲しみっていうかね切なさっていうかいやいやほらもう釣れちゃったっていうあの釣れちゃったし、はい、ごめんねみたいなほらブルース・リーがね、はい、やっぱこう戦ってる時とか戦う前とかってのは怒りに満ちた表情してるんだけども最後相手を倒した後に見せるあの悲しみの表情あるでしょいや笑ってる場合じゃない、はい、あれが出ちゃったんじゃないかな僕のあの顔がいや出てましたね、はい、全然僕もあのカメラの映るかなと思ってんですけど、うん、あの魚の大きさはあんぐらいですかねあのいやちっちゃくはないと思うんですけど何が言いたいのちょっとアーサー何が言いたいの小さかったって言いたいですかいやいやいや小さくはないですけど、うんうん、僕遠目で撮ってたんでカメラから見てたら、うん、ちっちゃくずっといやいやいや綺麗な色してたよいや驚いたのなんか新田さんがそんな懐疑的ななんか目で僕の釣り道を見てたなんて思わなかったなついちゃったあついちゃった次回またあじゃあ楽しみにしてます、はい、ありがとう、はい、ありがとうまたなんかお疲れ様またありがとうございますまた、はいうん、じゃあまた大きさじゃないってことですか大きさじゃないです最後大きさじゃないですちょっと何ですかいやいや何が言いたいんですかすみません大きさじゃなくて難しさですよね難しさすみませんいやいや釣れにくさみたいな、はいはい、じゃあ、うん、ありがとう